から日光行くんですって言われた時に、あ、日光行ったら今だったらここ行ってくださいとか、益子ですかって言ったら、ここちょっとこういう方面白い方いますよとか、皆さんからいろいろ私ども料理やってすごくお褒めをいただくのは、野菜が美味しいと、まあ、日照時間が長いとか、暖かいまたは寒い、まあ、それ非常に温度差もあったりするんで、まあ、非常にそういう農作物に対していい影響を与える、まあ、僕自身もそうでしたけど、好きなことをやっぱりやるっていうのはやっぱり長持ちしたり深まることに、やっぱりすごく自然にどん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 勉強していくんで、やっぱり本当に好きなことを大切にして、仕事であったりスポーツであったり、また変わってもいいと思ったけど、そういうこと、そのことが大事だなっていうことを伝えるようにしてます。まあ、未来大使もいろんな方いるんですよね。コラボして渦になりながら、やっぱりいろんな関係が広がっていくようにしないと僕はもったいないなと、そういうことにも期待できる十分なポテンシャルがある県かなと。ビリーブ・ザ・ローカル・ザ・シー。